本日をもちまして、当アカウントは黒船企画のアカウントに統合となります。これまで麦桃を一緒に可愛がってくださった皆様、ありがとうございました。今後は黒船企画で麦桃のショート動画を上げていく予定なので、プロフィールのリンクからぜひフォローお願いします。